はい、今回はですね、このドイツのオーガニックチョコレートがあるんですけども、こちらを紹介していきたいと思います。オーガニックですね。なんかお母さんが誰かにもらったそうです。でですね、中は貼り付いてないんですよ、ここは。それですごい取りやすくなってます。じゃあちょっとこっちに移動させて開けていきます。お土産らしいね、さっき言ったか。はい、うわ、こういう風になってますね。じゃあ割れてた。これから開けていきます。これコーヒーチョコです。普通に美味しい。ほら、こことかコーヒーですね。いやでもね、甘いのが好きな人はこれ苦いって感じるかもしれない。なんかいいですね、これ。なんかね、これまあ一言で言うと勉強の時に合う。ちょうど裏を見ても、裏とかで裏を見てもカカオ 58% って書いてるし、まあね、すごいいいと思います。これはね、ほらここにオーガニックの印のやつがあったりしていいと思います。ここにビオって書いてるし、私的にはこれおすすめです。まあ皆さんもね、これ見かけたら